ネ1号さん、インフルエンザじゃない？インフルエンザなのかな？どうなんだろう。キツネ2号さん、放送する歌い、生主穴から。お腹痛いよ。お腹痛い。キツネ3号さん、どうした？キツネ4号さん、聖つゆ丸とか飲んだら。セロがない。キツネ5号さん、とうとう病気ネタでこじきですか、わら。痛い痛い痛い。キツネ6号さん、そのまま4。キツネ7号さん、こりゃノロウイルスとちゃう、吐き気は？吐き気がない。ただ水分、体の水分が飛んでくんだよね。キツネ8号さん、おはようございます。動く気力はないね。心配だわ。キツネ9号さん、金映えおはよう W。 キツネ10号さん、病気詐欺ですか。頭痛い。キツネ1号さん、熱は？わかんない、熱あるかも。キツネ11号さん、顔が真っ赤、大丈夫しずく。キツネ8号さん、熱あるかもね。顔赤いよ、熱あるんじゃない？救急車じゃいらないよ。救急車呼んだら？救急車呼んじゃダメだよ。5号さん、金映えの真似ですね。ポカリあるけどね。ポカリがいいんだけど、ある。向こう側のいつものソファ。キツネ1号さん、多分インフルエンザ B だ。でもね、まだ熱ないよ。頭ももやもやもする。往診頼んだら。キツネ13号さん、気持ち悪。どちらかっていうと食あたりとかかなって思ってるけど。普通やし、わらわらわら。何、声普通って何？キツネ5号さん、ただの精神やろ。いや、お腹がもうゆるゆるで。キツネ15号さん、はじめまして、大丈夫ですか？ストレスからかもしれないですよ。キツネ16号さん、配信できるんだから大丈夫でしょ。キツネ17号さん、さっきみたいに通常枠がいい。彼女ね、今日いないんだよね、今。だからね、彼女いないから。キツネ3号さん、彼女に解除してもらいな。キツネ6号さん、配信するんだから、おはよう。キツネ10号さん、詐欺だから飲んでも効かない、詐欺王。キツネ18号さん、こういう時って何食べればいいんだろう。キツネ13号さん、ネタだろ。キツネ5号さん、焼肉食べ放題は言ってないよ。キツネ6号さん、彼女使えん。キツネ19号さん、焼肉食べ放題がないかな。こういう時ってお粥とかがいいのかな。あんま食欲ない。キツネ20号さん、静止画と思ったら動いたからびっくりしました。あ、ウィダーインゼリー超飲みたい今。キツネ5号さん、病気詐欺やね。ウィダーインゼリー超飲みたいね。どんどん水分補給。あ、ウィダーインゼリーいいね。下痢とどめは飲んだらあかんよ。お腹に菌が蔓延しちゃうから。うん、栄養ドリンクとか飲みたい。ウィダーインゼリーがいいかも。キツネ21号さん、顔が近いぞ。キツネ22号さん、胃腸炎は時間が過ぎるのを待つしかない。キツネ12号さん、食べなくっていいよ。水分だけでいい。ウィダーインゼリー。点滴してもらったら。キツネ23号さん、栄養ドリンク。キツネ5号さん、病気アイテム集め。キツネ13号さん、また嘘ついてうのか。キ
狐19号さん、でも何かしら食べないとあかんよ。狐6号さん、食当たりかな、わかんないけど。狐17号さん、コンビニちょっと行く、コンビニ行く体力ないね。蛍光補正水飲むと良いよ。狐24号さん、体の後ろ側の後腹膜という場所の臓器に症が起こる。異常が起こると、背中や腰に痛みなどの症状が出やすい。狐13号さん、信じるばかりないだろ。狐21号さん、食当たりか。インフルかな。コンビニ行く力もないか。狐5号さん、金映えやから病気詐欺できるけどお前では無理。狐25号さん、インフル。のんちゃん来るかどうかわかんない。のんちゃんいたら手挙げて。のんちゃんに成長剤買ってきてもらえ。のんちゃんいる。のんちゃん見てたら手挙げて。狐26号さん、食べ物は無理して食べなくてもいいです。のんちゃんいる。あ、いた。のんちゃん、ポカリスエット飲みましょう。のんちゃん今日来るの。狐6号さんの、狐5号さん、ゴミ来るの。狐5号さん、カス。狐25号さん、自分もインフル先週なって治った、耐えろ、いいね。狐27号さん、これインフルなのかな。狐6号さん、4444。うん、医大院ゼリー欲しいね。いい加減なアドバイス聞いても意味ない。病院行くのが早い。病院は行かない。もんちゃん助けて。狐5号さん、消えろ。狐13号さん、病気の証拠は何もなし。狐26号さん、もんちゃん助けてあげてください。狐3号さん、熱あるのか。熱あんのかな。狐21号さん、インフルだったら配信やってる余裕ないだろ。体温計探してくるわ。もんちゃん行ってあげて。狐15号さん、もんちゃん来てあげてから。狐28号さん、ゾウリムシ拡大画像。狐29号さん、いとし後に看病してもらえ W。 狐9号さん、病気で狐枠、さらに病気になるよ。狐30号さん、おばあちゃんに伝染したら大変。口を開けた顔、冷や汗。狐5号さん、インフルじゃないやろ、ただのネタ。狐16号さん、素人のアドバイス好きだね。狐32号さん、ひこもりは風邪ひかないだろ。体温計ない。狐13号さん、こいつ病気信じる奇特なバカいないだろ。狐6号さん、クズ。狐33号さん、どれにあんだげ言ってて、自分も同じことしてるやん。狐3号さん、いとし後は仕事を行ったのは。おかりうめ。狐29号さん、大腸がん。狐34号さん、線香をプレゼントしました。おかりうめ。狐2号さん、インフルが人から人に移るからないかも。おかりうまい。狐33号さん、体調不良の配信すなや。狐35号さん、おいしのが働きたいってツイートしてるぞわら。狐6号さん、プロだろうよ、体調管理も仕事のうち。狐32号さん、このまま読んでたら幸せだろ。狐30号さん、嘘なの。狐6号さん、怠けんなカス。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐21号さん、文鳥を。あ、病院は行かないよ。暖かく感じたらそんなに高熱ではない。なんだろう、狐9号さん、寒い。保険証持ってる。寒いよ。なんか凍える感じっていうか、力が入らないというか。狐36号さん、おかんっていうのかな。花火くれって感じわら。狐33号さん、あ、しそを丸めたお湯とかそういうのいいな。しそもみたいな。しそいいね。しそってどこに売ってるの。しそを飲みたいな。狐37号さん、寄り目だからだよ。狐13号さん、病院行けよアゴ。狐38号さん、行かない。さっさと病院で診断書取ってこい。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐21号さん、どれさんに電話。狐39号さん、のりこの裸体で温めてもらえ。狐36号さん、熱を測ってみせて。狐40号さん、昨夜元気だったじゃん。狐41号さん、しそや。狐42号さん、卵酒。狐6号さん、口に多い。狐
狐21号さん、よりメディカル行こうぜ。狐33号さん、体調不良配信流行ってんの、何が楽しいの。狐43号さん、スーパーにシソ売ってる。狐5号さん、天気救急車なんかいらないよ。アイテム集め中です。狐44号さん、真冬に半袖でいて風邪ひいてアイテム集めかよ。狐47号さん、本当に病気だったら配信なんかしてるわけないだろアホめ。狐30号さん、救急車呼ぼうか。狐6号さん、振り。狐42号さん、卵味噌のまじない。狐47号さん、アイテム目当てか。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐21号さん、よりメープルなめろ。狐48号さん、もんちゃんは大丈夫なの。狐47号さん、まあに詐欺師のすることだな。狐6号さん、え、救急車いる。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタで体温計がない。狐6号さん、救急車救急車。狐21号さん、よりフルエンザ。狐49号さん、こんな道場を買う配信は自称配信家としてやってはいけない最低行為。狐40号さん、ずっと家にいるから風邪とかうつることもないのにね。狐26号さん、熱は借りましたか。狐32号さん、働く車出動か。狐33号さん、辛そうに見えない。狐30号さん、アイテムないよ。狐36号さん、体調悪いのになぜか目が生き生きしてるのはなぜ。ノロインフルなの。定期、ただいま病気ネタのアイテム集め中です。お腹ゆるゆるでずっとビシャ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 治らない。お腹がそれが体水分をどんどん抜けてく。ただいま病気ネタで相手はないね。集め中です。狐52号さん、今流行りのノロインフルですね、諦めて。狐15号さん、みんなきついな配信で食べてるからって病気なのに頑張りすぎですよ。狐47号さん、どっこも悪くないうだろ正直に言え。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐43号さん、症状は下痢だけ。卵とご飯がいいの。一ついいですか。狐53号さん、おかゆ作ってほしいな。狐3号さん、おかゆ腹に最高に良くなるよ、卵とご飯で。狐5号さん、定期、水分補給をまめにした方がいいの。ポカリでいいの。狐41号さん、45号。狐43号さん、下痢とおかんかな。ポカリでいいのかな、水分補給は。狐33号さん、ノロなら気持ち悪くて話せないはず。狐55号さん、すごいじゃん、閲覧80あるよ、わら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 。狐26号さん、下痢あるなら水分補給こまめにしてね。狐40号さん、なんで内科に行かないの。狐16号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐13号さん、金歯への真似失敗、アイテムなし。狐47号さん、嘘こきやがって。狐37号さん、メガネかけろより目が気持ち悪い。狐56号さん、ざまあ。狐37号さん、メガネかけろより目が気持ち悪い。狐26号さん、ポカリスエットでいいので水分補給してください。狐16号さん、何で素人の話真剣に聞くのですか。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐37号さん、ざまあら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 。狐3号さん、俺近くいたら作ってあげるけどね。狐36号さん、目の色がとても健康的で具合が悪い目をしていないが本当に具合が悪いのですか。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐21号さん、もう少し顔遠ざけてくれない。狐34号さん、それただの二日酔いやです。狐57号さん、アップ気持ち悪い。狐56号さん、このまま死んじゃうのかな。そのまま飲んでよ。狐
狐37号さん、顎なし、鼻曲がり、ハゲ、寄り目。狐39号さん、こっちみんな。狐55号さん、15分経過アイテムゼロ、ある意味すごい。狐15号さん、カイロでお腹温めてから。もう2回漏らした。狐47号さん、そもそも病院に行かないのが嘘の証拠。狐37号さん、メガネかけろよ。ちょっと思い当たるのは、一昨日食べた生ガキ。ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐13号さん、お前の嘘誰も信じてないからアイテムなし。狐37号さん、ハゲ。狐3号さん、悪いもの食べてるか。狐47号さん、死んでもええぞ。狐60号さん、のんちゃんに移すなよ。狐61号さん、死ね。狐59号さん、アイテムは投げない方がいいよ。狐21号さん、固めにしても寄り目はごまかせないぞ。狐26号さん、もんちゃん看病してあげて涙顔。狐37号さん、保険証持ってないだろ。狐63号さん、死ぬわけねえだろ。狐27号さん、おいリスナー、アデノイド常備は薬は飲まないよ。薬飲んでもよくならないもん。喉会腸炎かな。狐43号さん、柿食べたのか。狐21号さん、おとといの生牡蠣は関係ないだろもう。狐37号さん、目が気持ち悪い。病院も行かないし、薬も飲まない。ビダインゼリーとか飲みたい。狐13号さん、詐欺師終わったな。狐36号さん、具合が悪いと配信する元気絶対ないはず。もしかして確定申告的な。狐56号さん、意味ねえ配信やめ。詐欺師が通報しました6人で。痛い痛い。大切な人が具合悪くてもババ寝てるの。痛い痛い痛い。3号さん、薬は飲まない方がいい。狐39号さん、よりウイルス。狐63号さん、当たったんならそこ起きてるわ。狐5号さん、定期ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐65号さん、去年天狗になってた罰。狐44号さんで。狐60号さん、解放に来てもらえ。狐56号さん、よりめウイルス肝。狐47号さん、ハイハイ薬も飲まない。嘘だとバラしたぞこいつ。狐16号さん、はははは。狐13号さん、お前の目は信じられない人間の目だ。狐66号さん、気持ち悪い、花火目当ての嘘。俺死ぬのかな。狐27号さん、つけ花は取って寝た方がいいよ。俺死ぬのかな。狐37号さん、おい花が曲がってるぞ。狐62号さん、1週間食べずに空にしたら治るよ。狐66号さん、後1年で目が1個になりそう W。狐5号さん、定期ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐68号さん、そのまま天に召されろ。狐43号さん、いつからその症状。狐37号さん、メガネがけろって寄り目が気持ち悪い。狐69号さん、解放ってまだ放送してんの。いやいいよ、花火もらうような配信してないもん。アイテムはいいんだよ。アイテムは投げなくていいんだよ。申し訳ないもん、風邪なのに。風邪でこんな配信しかできなくてごめんね。本当は雑談してあげたいんだけど。狐66号さん、鼻声気持ち悪い。狐30号さん、さようなら。風邪かどうかわかんない。インフル B かな。狐56号さん、みなんなを騙す詐欺師だぞ。逮捕歴あるし。狐26号さん、死なないよ、大丈夫です涙顔。狐36号さん、同情するなら花火をくれ、的な。狐47号さん、ほらほらそうよ死んでみろ。狐34号さん、昨日は朝にそば半分と天ぷらのイカ1本食ってお腹いっぱいになっておかしいなと思ってたんだけど、4時間配信やったとかなんか体調悪かったから寝た。アイテムいらねえなら配信始めるな、幼稚な嘘だな。狐58号さん、昨日は何食べたの。狐52号さん、いつもの雑談よりこっちのが面白いわよ。狐5号さん、定期ただいま病気ネタでアイテム集め中。ごめんねみんな、号さん病気になってごめんね。狐3号さん、体調悪くてごめんねみんな。狐
ネ6号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役は多分あると思う。キツネ26号さん、大丈夫だよ、体調悪い時はゆっくり休んでね。キツネ39号さん、インフルかな、ちょっと、ああ足首が痛い、足首が痛い、いててててて、足首痛い、何これ、何これ、足首痛い。キツネ6号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる、主犯として逮捕。キツネ77号さん、ありがとね、こんなに心配してくれて。キツネ52号さん、面白いわよ、ずっとこれでいいよ。ありがとね。多分2、3日したら良くなると思う。アイテム集め中です。キツネ74号さん、心配してないから大丈夫です。キツネ66号さん、鼻から熱湯出るってマジ？キツネ79号さん、ビタインゼリー飲みたいな。キツネ13号さん、あと柿の種が飲みたいな。キツネ70号さん、言ってください。キツネ65号さん、ウィダインゼリーって体にいいの？こういう時。キツネ62号さん、リスナーさんたち解放に頼んであげて。キツネ81号さん、アイテムゼロわらわらわら。キツネ82号さん、インフル B は病院には行かないよ、動けないもん、動けない、ごめんね。レッドブル、レッドブルとかもいいね、酸っぱいのいいね。いい感じよ。キツネ65号さん、リアルゴールドゼリーがいい。風邪かもしれない。アイテム集め中です。キツネ65号さん、億万長者いつなるの？わら。キツネ86号さん、最終回ですか？キツネ67号さん、ポカリは粉ポカリがたくさんあるよ。飲食は認めない判決が出ました。キツネ87号さん、大丈夫？キツネ6号さん、ちょっとダメかもしれない、今回は。受け子、もう一件 ATM から頭が痛いよ。の見張り役もしてる、主犯として逮捕。キツネ5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。キツネ21号さん、栄養ドリンクならどれでもいい。キツネ6号さん、ビタインゼリー飲みたいな。600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる、主犯として逮捕。インフルかな。キツネ91号さん、ワドイン。キツネ69号さん、リアルゴールド。病院嫌いなんだよ俺。それに一緒に薬飲んだら大丈夫。キツネ3号さん、血液検査するとわかるかもね。キツネ58号さん、やだ、大なり小なり、実費でも病院行かなきゃ、大なり小なり。キツネ63号さん、すごいなお前。キツネ92号さん、町屋で風邪うつったの？キツネ52号さん、ポカリとチョコ食ってれば1ヶ月はいけるわ、うん、大丈夫だよ。キツネ75号さん、青壁配信して。キツネ73号さん、インフルだと思われる。キツネ5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。キツネ13号さん、金歯への真似失敗、アイテムゼロ。キツネ85号さん、ファンが心配で押しかけちゃうね。キツネ63号さん、甘ったれんなバカ。キツネ89号さん、どれに看病してもらえ。キツネ55号さん、所詮生子上がりだな。キツネ6号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる、主犯として逮捕。キツネ44号さん、お前誰なの？キツネ37号さん、どうせ仮病。キツネ85号さん、なんたって和道はマイケルジャクソンだもんね。 www。 キツネ95号さん、税金は500万くらいですね。キツネ82号さん、持病なかったらインフルも風邪と同じ様に安静にするば大丈夫。キツネ37号さん、ハゲを隠すな。キツネ36号さん、同情するなら花火をくれ、的な。キツネ6号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる、主犯として逮捕。キツネ37号さん、顎なしが。キツネ75号さん、満喫を見習え。キツネ44号さん、会社員でいうところのちょっと調子悪い程度、4444。キツネ85号さん、和道 www、 なんか面白い www、 具合悪いけど白々しさがいいな www。 キツ
狐97号さんにうるみてたら看病に行ってあげて。狐34号さんもしかして花火来ると思ってた www。 狐99号さんそのままくたばれ。狐5号さん定期ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐39号さんもんちゃん花火まだ。狐93号さん和道さん病院行こうよ。狐100号さんメガホンを20個プレゼントしました。狐73号さんゆっくり休んでね。狐85号さんアンチコメントが居心地いいですか。狐55号さんアンチコメから逃げるなら枠するなよ。狐21号さん花火上がってるぞ。狐3号さん安静にしてな。パフェありがとう。ごめんね。体調悪いのにごめん。ありがとね。ありがとね、パフェくれた人。ありがとう。ちょっと今日は体調があまり良くないです。ごめんね。いらっしゃい。狐82号さん、大丈夫大丈夫、ゆっくり寝てな。うん、ありがとう、花火ありがとう。ごめんね、お見舞い花火ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。62号さん、解放に頼んであげようリスナーさんたち。狐6号さん、老人から600万詐欺受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる主犯として逮捕。狐21号さん、アイテムに俊敏に対応してるじゃん www。 狐98号さん、東京医大すぐ近くじゃねえかよ。狐55号さん、アイテムだけ反応するなよ。狐62号さん、どれ見習えよ。狐85号さん、俺みな大スターが寝転んだぞ、アンチファンを見舞い行くな。狐84号さん、惨めだな。狐39号さん、チンゲを214本プレゼントしました。狐55号さん、この枠はアイテムいりません。狐82号さん、体調悪い時までリスナー気にするな。狐62号さん、花火ないと切れでーしやがって。狐105号さん、配信切って休んだ。アイテムありがとう。狐13号さん、ありがとう。アイテム来たら元気になったぞ。アイテムありがとうね。おやすみなさい。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐34号さん、本物の物乞いやん。狐9号さん、アンチコメで熱上がるぞ。狐36号さん、我道内心、仮病配信も儲かるな、うっしゅし。狐55号さん、この枠にはアイテムいりません。狐63号さん、テンション上がってるし、気持ち悪い。狐84号さん、アイテム投げないでください。狐ちゃんさん、風船をプレゼントしました。狐97号さん、ミウル見てたらふりかけ持って行ってあげて。狐37号さん、絶対にアイテム投げるなよ。狐104号さん、体の病気なの、心の病気なの。狐107号さん、本当に病気なら配信なんかつけないよ。狐84号さん、税金払えよ。狐6号さん、老人から600万詐欺受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる主犯として逮捕。狐67号さん、カツラずれてる。狐80号さん、花火何発で体調良くなるの。狐55号さん、ナマコ申請書プレゼントされました。狐108号さん、親父の横顔アップなんか見たかったねーよ。狐39号さん、チンカスを15キロプレゼントしました。狐21号さん、それ大丈夫、おでこが縦に長くないですか。狐62号さん、ババア何してるんだよ。狐13号さん、頭蹴っ飛ばしてやりたいわ。狐63号さん、だいぶ調子こいてるな。狐9号さん、にゃんこタワーをプレゼントしません。狐5号さん、定期ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐3号さん、安らかにお眠り。狐62号さん、主は頭の病気です。狐37号さん、ハゲを隠すな。狐22号さん、かわいそう涙が、できるなら変わってあげたい。狐37号さん、税金泥棒。狐62号さん、ゆっくり休んであの世で幸せになれよ。狐
狐六号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる主犯として逮捕。狐十三号さん、頭、安全靴で蹴っ飛ばしてやりたいわ。狐80号さん、万汁。狐62号さん、だからババアは使えないんだよ。狐102号さん、もう一つ、水分を節って安静に。狐109号さん、政権岩市政権岩市政権岩市。ああ、ありがとうね。花火ありがとう。政権岩市政権。ありがとうね。アイテムくれた人ありがとう。ありがとうね。ありがとうね。プレゼントしました。狐さんありがとう。定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中。早く良くなるからね。狐21号さん、おでこに頭蓋骨が侵食されてる奇病ですか？狐6号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる主犯として逮捕。狐27号さん、詐欺師のサラブレッド。狐107号さん、大花火をプレゼントしました。メガホンもありがとね。メガホンもありがとね。完全にインフルエン。ありがとね、みんな。安全靴で鼻よくしてくれてありがとう。狐62号さん、ババア救急車呼ぶ頭もないのかよ。狐111号さん、体調崩したか。狐93号さん、メガホンを20個プレゼントしました。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐39号さん、早く元気が出るように頑張るね。狐63号さん、早く元気出すね。しか反応しねえし。狐36号さん、水分だけはちゃんと取るよ。ポカリ後で作るね。狐109号さん、千葉市が佐賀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 。狐63号さん4ね。狐102号さん、元気な画像が見たいから。狐34号さん、主演男優賞をプレゼントしました。狐62号さん、体温計もないの？リスナーさん、救急車呼んであげて。狐113号さん、このままどうにかなってくれ。狐6号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる主犯として逮捕。狐62号さん、ババア何してんだよ。狐21号さん、和道のくせに目が2つもあるなんて贅沢だな。狐114号さん、招き猫を2個プレゼントしました。狐13号さん、目にタバコ入れてやりたいわ。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐82号さん、何も考えず寝ろなわら。狐27号さん、鳥インフルです。狐93号さん、のんちゃんどこ行ったん？和道さんがこんな時に。狐67号さん、島津さんですか？狐105号さん、なんで配信してる？狐116号さん、下病という台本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 、下病とい。狐27号さん、釈迦を処分。狐36号さん、ぼくたくぼくたくぼくたくぼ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 。狐13号さん、目にタバスコ入れてやりたいわ。狐37号さん、うんち、顔つき。狐105号さん、配信してるぐらいだから大丈夫。狐37号さん、うんち、顔つき。狐37号さん、目が酔ってるぞ。狐6号さん、まずいパスタソースをプレゼントしました。狐117号さん、いちいち配信で言うことかな。狐118号さん、単なるインフルだろ。狐5号さん、定期、ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐6号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる主犯として逮捕。狐55号さん、この枠にはアイテムいりません。狐118号さん、インフルだから寝てれば治る。狐22号さん、体調悪い時に叩くやつってゴミだろ。月曜の朝からニートかな。狐93号さん、和道さんのお仕事だから枠してるんだよ。狐55号さん、この枠はアイテムいりません。狐
狐115号さん、お腹ゆるゆるピーピーゆるゆるピーピーゆるゆるピーピー、うんち、顔つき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 。狐52号さん、招き猫がプレジデントになりました。狐67号さん、奈良県の田原本在住です。私を覚えてますよね。狐39号さん、より目薬をプレゼントしました。狐22号さん、いつまでも過去のこと言ってもしょうがない。和道は罪を償った。狐36号さん、花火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 が道の頭の中花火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 。狐6号さん、救急車もうすぐ着くよ。狐6号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる主犯として逮捕。狐55号さん、花火返却以来来ました。狐114号さん、大花火を5個プレゼントしました。狐13号さん、熱湯をかけてやろうか。狐55号さん、生子申請書プレゼントされました。狐21号さん、メガホンを999個プレゼントしました。狐106号さん、招き猫を10個プレゼントしました。狐119号さん、救急車呼んだの？狐109号さん、花火を10個請求されました。狐120号さん、大花火1298個プレゼントしました。狐121号さん、一生償えよ。狐9号さん、この私の音声いい声でしょ。狐55号さん、これがナマコ末路です。狐122号さん、最新の古事記芸だろうわら。狐36号さん、仮病配信新しい、仮病配信新しい、仮病配信、仮病配信新しい、配信新しい、仮病配信新しい、仮病配信新しい、仮病配信新しい、配信新しい。狐6号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる主犯として逮捕。狐116号さん、バン、バン、パンダの顔、バン、バン、パンダの顔。狐6号さん、まずイパスタソースプレゼントしました。狐119号さん、金には反応する、さすがベテマル。狐124号さん、ボケエグーグル。狐121号さん、確信犯だから詐欺の時は。狐125号さん、鳥のひな。狐55号さん、バフェプレゼントしました。狐122号さん、36号受けたわら。狐21号さん、お前また花火もらえないような配信になってきたな。狐125号さん、鳥のひな。狐106号さん、風船を999個プレゼントしました。狐67号さん、自称コンサルティング業ですよね。狐126号さん、寝てるふり。狐36号さん、証拠、証拠、ショコショコ、証拠。狐80号さん、キャットタワーをプレゼントしました。狐127号さん、大丈夫ですか？狐120号さん、おでこ広しすぎうち。狐37号さん、打ち上げ花火。狐125号さん、鳥のひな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 。狐128号さん、頼むから他界してくれ。狐6号さん、老人から600万詐欺、受け子、もう一件 ATM から金を下ろす時の見張り役もしてる主犯として逮捕。狐121号さん、裸わら。狐55号さん、ナマコ末路です。見てやってください。狐93号さん、元気になって。狐27号さん、今日にやー猫の顔、ドゥー。狐129号さん、狐笑うわ。狐130号さん、ワドツ今日はゆっくり過ごして。狐52号さん、大衆酒場うなが閉店しました。狐6号さん、セメント25キロプレゼントしました。狐121号さん、本当の病気なら配信しません。狐122号さん、病気なら服着ろ、夜明け病という病気なら問題ない、変わら。狐127号さん、もんちゃんはいないの？狐125号さん、馬はなびきた。狐
狐104号さん、花火を10個プレゼントしました。狐120号さん、わとつわとつわとつかずみちわとつ。狐116号さん、ケビョーというネタ配信。ケビョーでアイテム集めの詐欺配信。ケビョーというネタ配信。狐121号さん、得意の作業。狐36号さん、花火を1個プレゼントしました。狐21号さん、花火上がってるぞ。狐39号さん、のりこを5匹プレゼントしました。狐131号さん、かずみち www。花火ありがとう。ありがとね。ごめんね。体調悪くてごめんね。ありがとね。アイテムくれた人ありがとね。ごめんね。ごめんね。あ、もう。フラフラでありがとうね。ありがとう。無理しないでね、みんなもね。風で花火は上がらない。狐21号さん、生牡蠣でも食べに行けば W。 狐131号さん、そこまでして配信したいの WWW。 狐127号さん、どうしてこんなにリするの。狐104号さん、見たぞわらわら。狐121号さん、花火に反応わら。狐6号さん、元カノに保釈金あり生活費を出させアブニー売りました。狐34号さん、動きそうすぎだろ W。 狐134号さん、メガホンを111個プレゼントしました。狐27号さん、こっちみんなより目。狐13号さん、詐欺を見つけたら通報しましょう。狐104号さん、花火だと見るんかい WW、 わらわら。狐121号さん、みーちゃん本当かわいそうだった。狐114号さん、体調悪いやつの反応じゃないだろしょう。狐132号さん、ニヤニヤしてんじゃねえぞ。狐61号さん、本物の小敷や。狐21号さん、メガホンを999個プレゼントしました。狐6号さん、救急車もうすぐ到着。狐121号さん、いろんな人を騙して生きてる。狐106号さん、メガホンを158個プレゼントしました。狐27号さん、和道のことを知らない人はこれを見ろ TTPS ルツベルビデオペソン1133923。狐104号さん、招き猫を1個プレゼントしました。狐135号さん、メガホンは大量に来ても無視。狐133号さん、花火を1個プレゼントしました。狐37号さん、税金泥棒。狐136号さん、仮病です。狐106号さん、花火来たよ。狐9号さん、旅団の皆さんアンデバンですよ。狐121号さん、この男マジ。あ、花火くれた人ありがとね。来月はありがとね。狐132号さん、ありがとう。アイテムくれた人ありがとうね。頑張るね。狐104号さん、早く元気になれるように頑張るね。39号さん、確定申告書を100枚プレゼントしました。早く元気になるね。ありがとう。応援してくれてありがとうね。137号さん、殺人者三橋の目と同じだぞ。狐138号さん、花火を10個プレゼントするのを止めました。狐136号さん、昨夜まで普通に元気でしたわら。狐104号さん、花火だと敏感に反応して見てるわらわら。狐37号さん、こっち見るなより目。狐133号さん、一つ言うけど花火上がってないぞ。狐34号さん、物乞い8段をプレゼントしました。狐116号さん、無意味な配信しても電気代がもったいないよ。増加から親と同居して親のすねかじりだから電気代は親が払っているんだ。30代にもなって親のすねかじってみっともないな W。 狐121号さん、税務署をプレゼントしました。狐139号さん、ワドタンかわいそう。狐140号さん、バエちゃんの真似か。狐21号さん、早く元気になるために何を頑張るのか具体的に言えよ。狐13号さん、詐欺行為を見つけたら迷わず110番。狐61号さん、目玉焼きタコス、タコス目玉焼き、水星稲穂メロンメロン。笑っている顔、目が笑っていない。笑っている顔、目が閉じている。大雲と雨、赤い簡単譜野球、曇り時々晴れ、
満月、花剣の月、顔つき、目玉焼き、うしひと笑った顔、笑っている顔、目が閉じている、笑っている顔、大きな目、笑っている顔、目が閉じていて、冷や汗。キツネ106号さん、ワドちゃん大丈夫、見舞いに行こうか。キツネ138号さん、花火をプレゼントするのをやめました。キツネ133号さん、大花火すごい。キツネ116号さん、うんこをプレゼントしました。キツネ104号さん、花火プレゼントしました。キツネ36号さん、時給2000円だね W 時給2000円だね W 時給2000円だね W 時給2000円だねわら。キツネ104号さん、花火祭りだね。キツネ116号さん、大花火をプレゼントしました。キツネ121号さん、元カノに DV もしてたし。キツネ140号さん、花火をプレゼントしました。キツネ116号さん、キャットタワーをプレゼントしました。キツネ104号さん、今日は花火祭りだね。キツネ39号さん、俺の運汁をプレゼントしました。花火ありがとう。花火をプレゼント。あれごめんね、キツネ141号さん、花火くれたリスナーさんありがとう。ごめんね、こんな体調で。あー花火ありがとう、ありがとう、ごめんね雑談できなくて。早く元気になるからね、早く俺元気になるからね、みんな待っててね、待っててね、ありがとう。インフル B かな、わかんない。キツネ104号さん、ありがとう。 www 反応してる。キツネ138号さん、インフルか俺もなったわざまあ。キツネ144号さん、インフル B じゃないの。キツネ36号さん、時給3000円。キツネ133号さん、花火投げてるのはのんちゃん。キツネ65号さん、花火バカ。キツネ120号さん、アジ閉めたね。キツネ27号さん、一生寝てろ。キツネ36号さん、寝てるだけで時給3000円。キツネ37号さん、自演。キツネ121号さん、花火に反応 W 振るごとき詐欺師。キツネ137号さん、だったら配信を消せ。キツネ119号さん、完全な仮病、いい還元にしろ。キツネ13号さん、花火をプレゼントするバカがいました。キツネ114号さん、病気ネタで絶賛こじきなか。キツネ121号さん、なんで生きてんの。キツネ65号さん、ふわっち潰れたら生活できないね。キツネ21号さん、腹式で声を出せてる時点で元気だろ。キツネ116号さん、パンパンパンダの顔、パンパンパンダの顔、花火反応バカ。キツネ104号さん、和道エイズになりました。キツネ144号さん、私もインフル B で同じ症状だったから。キツネ36号さん、花火上げてる人は桜です。キツネ143号さん、のりこはまだ来ないのか、寝たか。キツネ119号さん、のんちゃん、どうしたの、別れた。キツネ133号さん、嘘ついてる時の顔。キツネ137号さん、ムカつく顔してんな。キツネ104号さん、はどうこれらになりました。キツネ27号さん、嘘をついている時は鼻が曲がります。キツネ145号さん、郵便番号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 。キツネ133号さん、のりこが花火投げてくれてる。キツネ116号さん、仮病という台本で花火が釣れますね。キツネ106号さん、より目をプレゼントしました。キツネ104号さん、和道はエイズになりました。キツネ146号さん、確定申告しないの。キツネ21号さん、顔がこと次元だぞ。キツネ65号さん、億万長者いつなるの、わら。キツネ147号さん、インフルだろ。キツネ137号さん、鳥インフルエンザだろう。キツネ133号さん、すんごい高周層。キツネ147号さん、ブルドッグ。キツネ13号さん、スパイクで顔踏んづけてやろうか。キツネ133号さん、歯磨きいてる。キツネ36号さん、鼻をへし折ってあげました。キツネ133号さん、うなちゃんマン始まったからそっち。キ
狐148号さん、私はインフル A でした。B はかなり辛いみたいですね。お腹に切るみたいで。狐27号さん、ホームレスの匂いがしそうな部屋。狐137号さん、保険証ないから医者行かないの。アイテムありがとね。狐21号さん、いや、ほんと1号さん、アイテムありがとね。狐116号さん、無理しないでね。では税務署は待ってくれないよ。タヒネが OK。すぐ良くなるからね、待っててね。確定申告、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 確定申告。狐61号さん、雪の中の雪だるま、男性の農業者、褐色の肌、稲穂、逆さまの顔、アメリカ大陸が正面の地球、カレーライス、虹。狐13号さん、早く病院に行って。痛い。狐152号さん、痛い、膝が痛い。150号さん、鳥の餌あげてくる。あー、アンパン食べたいな。ウィダーインゼリーと、ウィダーインゼリーと、アンパンと、卵のサンドイッチが食べたい。狐127号さん、熱は誰だってある。狐151号さん、もんちゃんいないのか。ポカリを飲まないとね。ちゃんと放送しろよ。狐152号さん、インフルだったら大変。このままダメなのかな。狐150号さん、インフルだな。狐148号さん、私はペット信頼が買いたくて4日間から買ったです。今は辛いですが、水分は取ってください。狐21号さん、アンパン一緒に食べる。狐104号さん、のりこに餌はあげたのか。狐13号さん、早く病院行けよ。食欲全然ない。狐150号さん、腹ゆるいのはインフル B か。でも、早く良くなるように頑張るね。狐21号さん、チーズフォンデュ一緒に食べよう。狐153号さん、インフルエンザどこで移された？狐104号さん、風邪の時でもノリコは何もしないんだね。狐106号さん、食欲あるから大丈夫。狐36号さん、痛い。狐143号さん、全然食欲ありそうだよ、台本だろ。狐104号さん、病気の時でもノリコは何もしないんだな。狐149号さん、豚飲んだせや。狐139号さん、ワドタンをいじめるな。狐151号さん、まあ4がないから大丈夫、安静にしてれば治る。狐150号さん、頑張らなくていいから病院行けや。狐21号さん、うどん食べるか。狐155号さん、延滞病院は行かない。狐156号さん、病院に行くと本当に困ってる人が俺の分並ばないといけないから、俺は自分で直すよ。だって俺が行くっていうことは他の誰かが待つっていうことだもん。そんなことできないよ。この脱税者税金払え、この脱税者税金払え、この脱税者税金払え、この脱税者。狐104号さん、何川土壇だ余計が。狐158号さん、おはようおろしさん、気だるい。狐152号さん、おいちゃんは今日も元気だぞ。狐159号さん、多分インフルエンザかな。俺も最近なりました。俺と症状似てますね。インフルエンザ B でした。狐106号さん、アンニーする元気ある。狐13号さん、病院行けよ嘘つき。狐156号さん、受ける www。 狐120号さん、うんそだね、自力で治せ。狐150号さん、毎年インフルで何人亡くなってると思ってんだよ。狐156号さん、変なとこ優しいね W。狐104号さん、お前が病気の時でもノリコは何もしてくれねえんだな。狐152号さん、で保険証ないのか。狐13号さん、ありがとう。インフルのわけねえだろ、アホ病院行けよ。狐
狐157号さん、ここで花火早く元気になるように頑張るね。狐162号さん、そのままずっと倒れて起きないでください。狐143号さん、バカだ WWWW 保険証ないんだろ。狐156号さん、病院行かないで、自己判断は怖いよ。狐104号さん、病気になってものみこは何もしてくれない。病気に負けない。狐156号さん、裸。狐159号さん、病院で薬もらったら一発で治りましたよ。狐162号さん、インフルうつるから配信やめなさい。狐152号さん、シャイニーかよ。狐157号さん、具合悪い悪い詐欺。狐116号さん、どうせ仮病だから余裕。狐13号さん、病院行けよ嘘つき。狐164号さん、救急車に通報。狐104号さん、のりこは一緒にいても無能だな。狐165号さん、ワドツ今日は一段とイケメンです。狐21号さん、オリンピックでよりメダルを獲得したって本当。狐16号さん、定期ただいま病気ネタでアイテム集め中です。狐164号さん、救急車に通報。狐156号さん、病気に負けんな。狐154号さん、頑張るよ。そろそろギターで病気に負けない。お願いします。狐166号さん、ロハコと別れた。病気に負けない。狐36号さん、言い訳が道さすが詐欺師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 。狐104号さん、何もしないのりこは出ていけ。谷さんおはよう。157号さん、卵味噌が許さねえからな。今日はトツ募集してない。寝てまた捨て頃で負ける夢見てね。とてもじゃないけどコラボはできない。風邪移っちゃうよ。になると治るらしいぞ。キツネ167号さん、おはよう。なんで枠を開けたのか、リスナーさんが心配するから。キツネ164号さん、俺が朝配信しないと心配かけるから。キツネ153号さん、今日はトツ募集してるの。狐150号さん、いいから病院行けや。狐168号さん、病気なら配信切って休めよわら。狐39号さん、心配です。適当。狐156号さん、絶対負けんなよ。とりあえず服着用か。狐13号さん、病気の証拠ないだろ、病院行けよ。狐169号さん、全然体調悪そうやないよ。狐120号さん、のんちゃん、アンパン早く買ってきてよ。狐156号さん、コラボしたら風邪治るよ。狐167号さん、甘酒いいよ、飲む点滴と言われるから。狐164号さん、鍵開けてもらうのに警察が必要だ。狐164号さん、これは録画だ。狐104号さん、よしもう一押しだな。狐21号さん、よりイメーソン。狐13号さん、病気の証拠ないだろ、病院行けよ。狐169号さん、心配する人いるんだ詐欺師にも。狐157号さん、うん、早く元気出るように頑張るね。狐36号さん、頑張るね。病気治すね。ありがとう。頑張る。警察。狐143号さん、コラボで映るわけないだろ。狐168号さん、なら病院行け。狐163号さん、体温が下がってる。登場するなら花火くれ。体温が下がってる。狐139号さん、早く元気になってください。適当。寒い。狐164号さん、自行為ですっきりしよ。狐156号さん、早く元気。ミキプルーン食べたい。狐170号さん、お前シャカ食ったから当たったんだろ。ミキプルーン食べたい。狐106号さん、ワドニーしてもいいですか。狐13号さん、何がインフルだ、証拠ないだろ、病院行けよ。おはよう。146号さん、あと何人申告締め切りまで病気になるのかな。狐152号さん、前から病気や受け。狐171号さん、ゆで卵はいらない。狐164号さん、ここでお得意の宗教の話どうぞ。狐104号さん、のりこは本当に無能だな。狐156号さん、それ裸だから WWW。 狐172号さん、死ぬのか。狐168号さん、お前生まれた時から病気だろ。狐156号さん、何ミキプルーン。狐
狐164号さん、シルバーアクセサリー像。狐21号さん、ゆで卵食べるか。狐157号さん、卵に即へ。狐171号さん、大丈夫。狐61号さん、痛い。狐156号さん、読み上げ遅れてるね。狐164号さん、神様を信じなさい。狐175号さん、ミキじゃないとダメなのか。狐164号さん、ラーメン。狐177号さん、髪の毛がのりつくになってるな。狐39号さん、大丈夫ですか、くたばれ。狐172号さん、おかゆ食べて寝よう。狐170号さん、より目が病気なの。狐106号さん、女性リスナーはリアトツするチャンスですよ。狐169号さん、金替えの真似やめたら詐欺師さん。狐164号さん、神こそすべて。狐44号さん、気持ち悪いからもっと話して、赤のハート4444。狐62号さん、解放に来てもらえよ。狐61号さん、シルバーが来た。狐179号さん、キモ。狐180号さん、画像変えてください、飽きました。狐44号さん、4。狐104号さん、今日は水増ししてないのか。狐152号さん、アモーン。狐36号さん、富里氏の詐欺師。狐170号さん、社格って鳥インフルになったんじゃないの。狐104号さん、水増ししてますね。狐161号さん、よりメンフルエンザ。狐176号さん、病院で点滴しないと。狐164号さん、ラーメンからのザー。狐179号さん、気持ち悪い。狐62号さん、のりこどこで配信してるの。狐175号さん、キューちゃん牧師を呼ぼう。狐181号さん、インフルか、医者行けよ。狐182号さん、インフルですか。狐44号さん、いよいよアンチ大勝利の時が近いね、赤のハート4444。狐180号さん、顔色からしたらノロウイルスにやられたみたいね。狐184号さん、ワドちゃん大丈夫。狐104号さん、お前水増ししてるんだってな、最低だな。狐152号さん、ボッサゲーマだ。狐21号さん、蜂蜜をあれしろ。狐36号さん、富里氏の詐欺師。狐164号さん、生きた鳥食うといいらしいぞ。狐185号さん、ギター弾けば治るよ。狐168号さん、詐欺師ウイルスか。狐157号さんの。狐164号さん、蜂蜜にあれ突っ込むと治る。狐186号さん、冷えピタとかないの。狐168号さんの。狐182号さん、インフル症状だよ、早く病院行った方がいいね。狐152号さん、カツラ取りなよ。狐62号さん、のりこ配信してないよ、寝てるんだろ。狐163号さん、ポンちゃんの劣化版みたいな顔だな。狐44号さん、オフパコ良いですか、赤のハート4444。狐187号さん、インフルなの。狐157号さん、デコヒロ。狐137号さんの。狐186号さん、のりこつこえないな。狐168号さん、はよ病院で鼻に綿棒突っ飛んでこい。狐172号さん、人狩り行こうぜ。狐188号さん、どうしてみんなこんな鹿を晒して配信するん。狐182号さん、インフル症状だから。狐106号さん、インフルなら釈迦に移るから病院行こう。狐21号さん、体中に金管塗って寝てろ。狐62号さん、新配信でアイテムもらえるのは青山だけ。狐13号さん、心配する既得な馬鹿いないわな。狐175号さん、あの BGM を流せば治る。狐189号さん、このヘタレは配信する暇があるなら確定申告行けよ。狐44号さん、早く読んで、赤のハート
4444キツネ104号さん、釈迦のお尻舐めたせいでこうなりました。キツネ190号さん、今度は病弱配信で心情に訴えか。キツネ152号さん、すみません、ちくるみどうやったら緩和しますか。キツネ36号さん、富里市の恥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 、詐欺師、富里市の恥、富里市の恥。キツネ21号さん、インフル、タミフル、よりフル。キツネ62号さん、インフルの薬内を引きこもりの来客も来ないんだから。キツネ182号さん、引きこもりなのに、インフルどこで、宇宙だろ。キツネ13号さん、バカじゃねえのカス。キツネ39号さん、マルサをプレゼントしました。キツネ104号さん、定期、釈迦のお尻舐めたせいで、こうなりました。キツネ185号さん、ついにこの時が来てしまった。キツネ164号さん、ヒサイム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 。キツネ191号さん、大花火をプレゼントしました。キツネ36号さん、コンマウカンマウカンマウカンマン。キツネ168号さん、ワーム。キツネ106号さん、花火を10個プレゼントしました。キツネ192号さん、水だけの3日断食で病気の7割が治る。キツネ164号さん、人が死んでます通報だ。キツネ104号さん、人間死ぬとこういう顔になるのか。キツネ190号さん、詐欺師の兄弟、弟に看病してもらえよ、詐欺師兄弟。キツネ168号さん、花火を100個プレゼントしました。打ち上げ花火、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 打ち上げ花火。キツネ36号さん、ディーラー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 。キツネ161号さん、よりメズラがずれてるよ。キツネ193号さん、死ぬの。キツネ21号さん、メガホンを999個プレゼントしました。キツネ164号さん、家畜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 。キツネ39号さん、ケジラミを3匹プレゼントしました。キツネ194号さん、お金いっぱいあるからこじるのやめなよ。キツネ106号さん、よりめを999個プレゼントしました。キツネ192号さん、綺麗な顔してるだろ、死んでるんだぜこれ。キツネ194号さん、仮病もやめなよ。キツネ68号さん、まだ生きてパンかい。キツネ16号さん、定期、課題の病気ネタでアイテム集め中です。キツネ9号さん、和道が直樹兄さんのボディに強烈な一撃を食らわせました。キツネ195号さん、定期、体調悪いから花火ください。キツネ164号さん、バブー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 。キツネ106号さん、花火来たよ。キツネ168号さん、大花火をプレゼントしました。キツネ36号さん、スキーナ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 。あー、花火ありがとう、ありがとね、花火ありがとう。花火くれたリスナーさん、ごめんね、風邪ひいちゃって。早く良くなるからね、待っててね、ありがとね。キツネ168号さん、これ以上得るだろ。キツネ22号さん、病気の時に叩くやつってもはやそいつが病気だわ。キツネ44号さん、どこに振り込めばいいですか。キツネ193号さん、詐欺師なの。キツネ196号さん、これ少ないけど受け取ってね、早く治ってね。キツネ68号さん、彼女看病してくれないの、冷たいね。キツネ168号さん、胃腸炎は痛むからな。キツネ104号さん、定期、昨晩釈迦のお尻を舐めてから具合悪くなり、ただいま身体の節々が痛い症状が出ております。キツネ195号さん、ボンとロハコと 3P しろ。キツネ198号さん、仮病をつ。キツネ199号さん、体調悪い、なめんなふんやろう、外に出ないくせにインフルにもならんだろうがふん。キツネ68号さん、鳥インフルエンザかかったか。キ
狐164号さん、詐欺師じゃないよ、ほら吹きだよ。狐13号さん、病気の証拠ないだろ、アホ。狐190号さん、打ち上げ花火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 。狐36号さん、狐27号さん、22号は病気。狐39号さん、石野の白装2キロプレゼントしました。狐198号さん、良くならなくていい、そのままさよなら。狐22号さん、体調悪い時に枠開けるな、とりあえず寝て買い物行ける体力回復させろ。狐168号さん、砂を1トンプレゼントしました。狐22号さん、こういう時に、彼女は何してんだよ、わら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 。狐27号さん、22号はナマコ。狐164号さん、お父さん大丈夫。狐190号さん、打ち上げ花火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 。打ち上げ花火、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 打ち上げ花火。狐200号さん、体調直してから配信すればいいと思うのは私だけでしょうか。狐198号さん、秘書イバーカ。狐179号さん、ゲロウンコ茶漬け。狐190号さん、打ち上げ花火。打ち上げ花火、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 打ち上げ花火。狐104号さん、定期、昨晩、愛聴者家のお尻を舐めてから具合が悪くなり、ただいま身体の節々が痛い症状が出ております。狐164号さん、今日のリスワン。狐164号さん、狙ってるな。狐106号さん、花火来たよ。狐13号さん、病院を行って薬もらうのが正解だわ、アホが。狐36号さん、しねいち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 ねねいちね。狐168号さん、保険証内の河原。狐36号さん、ちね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 鳥インフルエンザいただきました。狐27号さん、実費で支払うのが怖いのです。狐11号さん、声を返して。狐121号さん、保険証ないわらわらわら。狐195号さん、定期、保険証がないので10割負担なので花火ください。狐164号さん、ボンちゃん頑張れ。狐202号さん、ざまねえな。狐190号さん、花火来たよの読み上げに敏感な詐欺師。狐203号さん、頭の上に両腕で丸を作ってオッケーをする女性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 、頭の上に両腕で丸を作ってオッケー
をする女性、頭の上に両腕で丸を作って OK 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 をする女性、頭の上に両腕で丸を作ってやばいかも。女性、頭の上に両腕で丸を作って、のんちゃん来てくんねえかな。上に両腕で丸を作ってOK をする女性、頭の上に、もしかしたらこのまま動けなくなっちゃうかもしれないな。頭の上に両腕で丸を作って、どうしよう。頭の上に両腕で、ちょっと様子見ようね。様子見よう。両腕で丸を作って、OK をする女性、頭の上に両腕で丸を作って、OK をする女性、頭の上に両腕で丸を作って、OK をする女性。常に101号さん、便利です。寒い。常170号さん、救急車よ。なんで寒いんだろう。すげえ、体がキンキンに冷えてる。寒気と、197号さん、救急車来ます。常193号さん、救急車。常201号さん、ロハコと必するからよ。常193号さん、キツネさん、キツネの顔。キツネ62号さん、リスナーさん、早く救急車呼んであげて。キツネ153号さん、ギター弾いて気分転換しよう。キツネ13号さん、早く病院行けよ、詐欺野郎。キツネ27号さん、大丈夫だよ、仮病なんだから。キツネ21号さん、一人暮らしならみんな一人で対処してるわ、ボケ。我道さん、食欲なし、全身期待、お腹がゆるゆる。キツネ209号さん、大丈夫、落ち着こう。キツネ201号さん、インフルエンザ。キツネ121号さん、 100% 払えば病院見てくれるよ、わら。キツネ3号さん、携帯さえあればいつでも。あー疲れた。お風呂入ろうかな。湯船に使った方がいいのかな、こういう時。湯船使った方がいいかな。どうしよう。湯船使った方がいい。汗流した方がいいのかな。どう思う。風呂入ろうか。のんちゃんに来てもらいたいね。うん。お風呂入ろうか、さ。和道ファンのみんなごめんね。和道ファンの皆さん、私和道は朝起きたら風邪をひいてしまいました。アイドルとして毎日放送しないといけないアイドルとして、ファンの皆様にご迷惑をおかけしたことを心よりお詫び申し上げます。
またこんな状態の中応援してくださり、アイテムをくださったファンの皆様を私は一生忘れません。それじゃあ皆さんありがとうございました。おやすみなさい。おやすみ。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バッドボタン押してんだよ。